煙、病のごと、死境の心を湧くひなり、目に青空の煙悲しも。おのがなをほのかに呼びて、涙せし、十四の春に帰るすべなし。青空に消えゆく煙、寂しくも消えゆく煙、我にし似るか。かの旅の汽車の車掌が、ゆくりなくも我が中学の友にてありき。ほとばしるポンプの水の心地よさよ。しばしは若き心もて見る。死も友も知らで攻めにき、謎に似る我が学業の怠りのもと。教室の窓より逃げてただ一人、かの城跡に寝に行きしかな。小塚のお城の跡の草に寝て、空に座れし十五の心。悲しみといわば言うべきものの味、我のなめしはあまりに早かり。晴れし空仰げばいつも口笛を吹きたくなりて、吹きて遊びき。夜寝ても口笛吹きぬ、口笛は十五の我の歌にしありけり。よく叱るしありき、ひげの似たるよりヤギと名付けて口真似もしき。我と共に小鳥に石を投げて遊ぶ、交尾退位の子もありしかな。城跡の石に腰掛け、金星の好みを一人味わいしこと。その後に我を捨てし友も、あの頃は共に譜読み、共に遊びき。学校の図書蔵の裏の秋の草、木なる花咲きき、今もな知らず。花散れば、まず人先に白の服着て家譲る。我にてありしか。今は亡き姉の恋人の弟と、仲良くせしも悲しと思う。夏休み果ててそのまま、帰り来ぬ若き英語の教師もありき。ストライキ思い入れても、今は早我が地踊らず、密かに寂しい。盛岡の中学校のバルコンの手すりにもう一度我を寄らしめ。神ありと言い張る友を解き伏せし、かの道端の栗の木のもと。西風に内丸王子の桜の葉、かさこそ散るを踏みて遊びき。その紙の愛読の書よ、大方は、今は流行らずなりにけるかな。石一つ、坂を下るがごとくにも、我今日の日に至り尽きたる。憂いある少年の目に羨みき、小鳥の飛ぶを飛びて歌うを。解剖せし、ミミズの命悲しかり、かの皇帝の木柵の下。
限りなき知識の欲に燃ゆる目を、羽は痛みき、人こうるかと。祖父の書我に進めしとも早く、功を退きぬ、貧しさのため。おどけたる手つきおかしと、我のみはいつも笑いき、博学の死を。おのが際に身を過ちし人のこと、語り聞かせし死もありしかな。その髪の学校一の怠け者、今は真面目に働きており、田舎めく旅の姿を、三日ばかり都にさらし、帰る友かな。バラ島の松の並木の街道を、我と行きし乙女、安く暮らせり。目をやみて黒き眼鏡をかけし頃、その頃よ、一人泣くを覚えし。我が心、今日も密かに泣かんとす、とも皆己が道を歩めり。先んじて恋の甘さと悲しさを知りし我なり、先んじておゆ。今日来たれば、とも涙垂れ手を振りて、酔いどれのごとくなりて語りき。人混みの中を分けくる、我が友の昔ながらの太き杖かな。身よげなる年賀の文を書く人と、思いすぎにき見とせばかりは。夢覚めてふっと悲しむ、我が眠り昔のごとく安からぬかな。その昔、秀才の名の高かりし、とも牢にあり、秋の風吹く。近めにて、おどけし歌を読み入れし、茂雄の恋も悲しかりしか。我が妻の昔の願い、音楽のことにかかりき、今は歌わず。友は皆、ある日四方に散りゆきぬ、その後やとせ、なあげしもなし。我が恋を、初めて友に打ち明けし夜のことなど、思い譲る日。糸切れしタコのごとくに、若き日の心軽くも、飛び去りしかな。ふるさとのなまり懐かし、停車場の人混みの中に、そう聞きに行く。病ある獣のごとき、我が心。ふるさとのことを聞けばおとなし。ふと思う。ふるさとにいて日ごと聞きし、すずめの泣くを、見とせ聞かざり。亡くなれる死がその昔、玉いたる、地理の本など取り入れてみる。その昔、小学校の正屋根に我が投げしまり、いかにかなりけん。ふるさとのかの道端の捨て石よ、今年も草にうずもれ知らん。別れおれば妹いとしも、赤き尾の下駄など星とわめくこなりし。二日前に山の上見しが、今朝になりてにわかに恋しふるさとの山。
雨売りのチャルメラ聞けば、失いし、幼き心拾えるごとし。この頃は、母も時々ふるさとのことを言いず、秋に入れるなり。それとなく、国のことなど語り出て、秋の夜に焼く餅の匂いかな。かにかくに渋民村は恋しかり、思い出の山、思い出の川。田も旗も売りて酒飲み、滅びゆくふるさと人に心寄する日。哀れかの我の教えし子らもまた、やがてふるさとを捨てていずるらん。ふるさとを入りきし子らの愛あいて、喜ぶに勝る悲しみはなし。石をもて終わるるごとく、ふるさとを入れし悲しみ、消ゆる時なし。柔らかに柳青める北上の岸辺目に見ゆ、泣けとごとくに。ふるさとの孫儀の妻のつつましき串巻きなども懐かしきかな。かの村の陶器所に来て這い上げて、間もなく死にし男もありき。小学の首席を我と争いし、友の営む吉陰宿かな。千代寺らも長じて恋し、子をあげぬ。我が旅にしてなせしごとくに。ある年の盆の祭りに、きぬかさん踊れと言いし、女を思う。薄のろの兄と、片輪の父持てるサンタは悲し、夜も踏み読む。我と共に、栗毛の子馬走らせし、母の亡き子の盗み癖かな。大型の皮膚の模様の赤き花、今も目に見ゆ、六つの日の恋。その名さえ忘られし頃、飄然とふるさとに来て咳せし男。意地悪の大工の子なども悲しかり、戦にいでしが生きて帰らず。灰を病む極道地主の僧侶の嫁取りの日の春の雷かな。宗次郎にお金がなきて口説きおり、大根の花白き夕暮れ。昇進の役場の初期の気の触れし噂に立てるふるさとの秋。我がいとこ野山の狩りに飽きし後、酒飲み家売り闇で死にしかな。我ゆきて手を取れば、泣きて静まりき、酔いて暴れしその髪の友。酒飲めば、刀を抜きて妻を追う教師もありき、村を追われき。年ごとに廃病闇の増えてゆく、村に迎えし若き医者かな。ホタル狩り、川に行かんという我を、山路に誘う人にてありき。馬鈴薯の薄紫の花に降る、雨を思えり、都の雨に。哀れ我がノスタルジアは、金のごと、心に照れり、清くしみらに。
友として遊ぶ者なき昭和の巡査の子らも哀れなりけり。かんこどり泣く人なれば怒る蝶、友の病のいかになりけん。我が思うこと大方は正しかり、ふるさとの頼りつける明日は。今日聞けばかの幸薄きやもめ人、汚き恋に身をいるる情。我がために悩める玉を沈めよと、賛美歌歌う人ありしかな。哀れかの男のごとき魂よ、今はいずこに何を思うや。我が庭の白きツツジよ、薄月の夜に降りゆきしことな忘れそう。我が村に初めてイエス・クリストの道を説きたる若き女かな。霧深き高間の原の停車場の朝の虫こそ鈴ろなりけれ。汽車の窓、遥かに北にふるさとの山見えくれば、襟を正すも、ふるさとの土を我が踏めば、何がなしに足軽くなり、心おもれり。ふるさとに入りてまず心痛むかな。道広くなり、橋も新しい。見も知らぬ女教師が、その髪の我が学び屋の窓に立てるかな。かの家のかの窓にこそ、春のよう、ひで子と共に買わず聞きけれ。その髪の振動の名の悲しさよ、ふるさとに来て泣くはそのこと。ふるさとの停車場道の川端のくるみの下に小石拾えり。ふるさとの山に向かいて言うことなし、ふるさとの山はありがたきかな。ご清聴ありがとうございました。朗読出版はポッドキャストと YouTube で日本語のオーディオブックを作品ごとにシーズン配信していく番組です。ご意見ご感想リクエストは YouTube のコメント欄もしくは Twitter までお寄せください。